ラブ一宮。今週も始まりました一宮市広報アイラブ一宮。司会は私斉藤みなみと佐紀正宗です。どうぞよろしくお願いします。早速ですが今回のテーマは何ですか？はい、今回は今月1日に新しくオープンした公共施設の紹介だよ。ということは木曽川文化会館ですね。ピンポーン、その通り。今回は木曽川文化会館の施設の概要やオープンを記念して開催されたイベントなどを紹介します。今回は教育指定管理課の今井さんにお話を伺います。今井さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今井さん、木曽川文化会館がオープンしましたね。そうですね、平成27年3月から工事を行い、今月1日にオープンの日を迎えました。オープンを心待ちにしていた市民の方も多かったんじゃないですか？そうですよね。そして気になるのが木曽川文化会館がどういった施設なのかですよね。簡単にご紹介していただけますか？はい、木曽川文化会館は木曽川庁舎の敷地内に建設されました。館内にはホールのほかに3つの練習室、2つの楽屋があります。ホールの面積はおよそ444平方メートル。客席は固定席と車椅子スペース合わせて292席あります。木曽川の豊かな自然をイメージして、さまざまな場所に木目の装飾を施し、温かみのある空間を演出しています。じゃあコンサートやミュージカルといった音楽活動などで活躍しそうですね。そうですね、練習室は定員がそれぞれ120人、30人、18人となっており、用途に合わせて使っていただけます。活動の人数に合わせて使うことができていいですね。ぜひご利用ください。今後木曽川文化会館が市民の皆さんの文化活動の拠点になればと思います。そうですね。今井さん、会館オープンの前にはイベントも開催されたんですよね。はい、9月17日に完成式典と合わせてコンサートと内覧会を開催しました。それではここからはその様子をご覧ください。10月1日のオープンを前に、9月17日には完成式典が行われました。式典にはやはり多くの方が出席したんですね。はい、式典には市長をはじめとする市の関係者などおよそ250人が出席しました。市長は木曽川文化会館を芸術文化活動の拠点として、世代を問わずさまざまな方に利用してほしいと式辞を述べました。来賓の祝辞や紹介の後にはくす玉が割られ、新しい施設の完成を祝いました。木曽川文化会館の歴史がここから始まるって感じですね。そうだね。さて、午後1時からは一般の方向けに開館記念コンサートが開催されたんですよね。そうですね、事前に応募された方の中から抽選で130組260人の方をご招待しました。真新しいホールでクラシック音楽が聴けるなんて、なんだか特別な気分ですね。コンサートでは宗次ホールクラシック音楽届け隊による記念演奏が行われました。クラシックの名曲を中心に、馴染みのある曲などアンコールを含めて10曲が演奏されました。来場者の皆さん、じっくりと音楽を堪能されたんでしょうね。羨ましいですね。
そして午後3時からは内覧会が行われたんですよね。はい、ホールや練習室など館内を自由にご覧いただきました。皆さん、新しい施設に興味津々といった様子ですね。内覧会にはおよそ400人の方にお越しいただき、新しい施設への期待を感じました。綺麗でいいですよ。一度目の市民会館は大きいんだけども、コンパクトにできてるからいいよね。どういうコンサートやられるかわからんから、楽しみしてますよ。これから利用できるからね、近いからいいなと思って、バスも真ん前で止まるし素敵だと思います。はい、綺麗です。この木とかの壁紙がちょうどいい感じでできてて、あとはいろいろな色が合ってるってことで。どうでした、施設回られて。新しくていいわね具体的にどんなところがいいなと思いますか。あの向こう音響、あっちの方はすごく良かったですよ。あのコンサートも聞いてきたから、音楽は私好きだから聞きに来たいです。コンサートね、いろいろせっかくこういういいのを作ってくれたからね、やってもらいたいです。もともと木曽川町自体が文化に関心の高い方々が多い地域なので、いろんな方にここで演奏会を開いていただいたりして、でたくさんの方が毎回何かがあれば客席を埋め尽くすみたいな雰囲気ができればいいかなと思っています。思ってたよりすごく広くて、中もすごい綺麗でした。練習室がすごく広くていっぱいあって、なんかすごいなと思いました。何年後にもみんなから愛されるすごいホールであってほしいなと思います。さて、9月17日に開催されたイベントの様子をご覧いただきました。いや、にぎわってましたね。さて今井さん、施設の概要は分かったんですが、使用したいときはどのように申し込めばいいんですか。はい、ホールの使用申請は希望日の1年前の同じ月の1日から1ヶ月分を受け付けます。練習室の使用申請は希望日の3ヶ月前の月の1日から1ヶ月分を受け付けます。ということは毎月1日が受付開始日ということですね。そうです。休館日以外の午前9時から午後8時に木曽川文化会館内の事務所で受け付けます。使用料は申請当日使用許可と同時に現金でお支払いいただきます。なお休館日は毎月第2、第4火曜日と年末年始です。使用時間の区分や料金など詳しくは木曽川文化会館にお問い合わせいただくか、公式ウェブサイトをご確認ください。はい、ぜひ多くの方に利用していただきたいですね。それでは今井さん、最後に市民の皆さんにメッセージをお願いします。はい、木曽川文化会館は市民の皆さんの芸術活動の拠点として地域に根ざした施設を目指しています。ぜひご利用ください。今井さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。さて、今回のアイラブ一宮いかがでしたか。新しくオープンした木曽川文化会館、今後市民の皆さんの文化活動の拠点としてどんどん活用されていってほしいですね。そうだね、一宮の文化活動がもっともっと活発になっていくといいよね。そうですね。それでは一宮市広報アイラブ一宮、次回もお楽しみに。